今日も始まりました松尾修造の、これ知ってます、今日のこれ知ってますはこの前ですね、探偵ナイトスクープでやってたんですけど、これをちょっとぜひ紹介させていただこうと思いまして、枚方の小学校5年生の、グループがですね、タイルホッケーというのをですね、やってたんですね。でどういったものかといいますと、このタイルホッケーというのはこのペン、普通にどこでもあるペン、しかもどこでもあるペンと、それからセロハンテープの芯、これを使ってですね、こういうふうな壁で、こう下の壁ですね、体育館とか教室の下とか、こういうところでこれをやり合いながら、これをゴールに入れるという、子供が、小学校5年生が考えた遊びなんですけど、それを探偵ナイトスクープでやっておりまして、非常に、楽しそうだったんですね。で先生はその危ないから反対したりですね、ペンは勉強使うんですよって言ってたんですけど、まあ、使えなくなったペンを使ったり、この芯もいらなくなった、セロハンテープの芯を使ったりということで、非常にエコですよっていうふうに言われて、先生も具の音も出なかったんですけどね、こういうような形でタイルホッケーっていうものを紹介させていただきます。ぜひこのタイルホッケーが小学生が開発した、スポーツらしいです。これはタイルホッケーというスポーツをですね、ぜひ、広めていただきたいと思います。今日の松尾修造のこれ知ってますは、ペンとセロテープの芯を使って、遊ぶタイルホッケーというスポーツでした。ありがとうございました。失礼します。